ちょっと時間がかかってるんだって。それじゃあ始めましょうか。ではビーチバレーについてご説明します。まず最初にチーム作りです。2名1チームとし、2チーム選出してください。白金くんは参加しても構いませんし、しなくても構いません。もちろん男女混合でも構いませんよ。混成チームの場合は4人が基本なんだけど、今回の大会では2名になってるわね。参加のしやすさを優先したのね、きっと。そのようですね。メンバーは試合ごとに入れ替えることができます。では次に試合の進行についてご説明します。バレーボールを簡単にしたものって感じよね。ルール上はその通りだが、このスポーツは侮れん。少しだけ補足しておこう。うん、今でも仲間とよくプレイする。訓練にもなる。いや、なんでもない。良い運動になるということだ。とにかくだ、ビーチバレーは見かけによらず過酷なスポーツなのだ。まず足場が砂であるため思うように動けない。経験が浅いうちはそれに相当悩まされるはずだ。またジャンプも同様で、全くと言っていいほど高さを稼ぐことができない。また日光や風といった自然条件も甘く見てはいかん。とにかくあっという間に体力を奪われるのだ。それすらも利用できるほどであればよいが、今の諸君らにそれを求めるのは酷だろう。とにかく消耗に気をつけろ。そう考えると僕たちが人数で勝負できるのはかなり有利なんだね。その通りだ。トーナメント表が発表になりました。はい、出場チームは全部で16。A チームは番号1で A ブロック、B チームは番号5で B ブロックです。手ごわそうな相手はおりましたか？チーム名だけではよくわかりませんでした。CD ブロックは完全にブラックボックスでした。ことでございますね。それでタケルさん、チームはどうするの？お待たせ！ねえねえ、似合う？かすみちゃん似合うかな？どうかな？どうしてスクール水着なの？水着ショップの人にね、かすみちゃんに一番似合うやつくださいって言ったらこれを出してくれたの。日本ではこれがモーストポピュラー、世界的にも注目浴びてるよって。オタークカルチャーはメイドインジャパン、これ最強、キングオブ最強、イーズズバーリスクミツなんだってさ。
でねでね、今なら無料で名前まで入れてくれるって言うからお願いしちゃったんだ。あの、変ですか？そうだね、すごく似合ってるよ、うん、ね。え？ああ、そうね。アカネもそう思うでしょ。うん、まあ、確かに、日本でモストポピュラーも、あながち、嘘じゃないと思うし。ありがとうございます。よかったね、白金。よかったな、ヤシロ。皆に好評のようだ。私も大変よくお似合いだと思いますよ。ありがとうございます。そうね。みんな、もう少し近くに集まってくれる？では、タケル様。光月 A チーム、B チームの参加メンバーを、それぞれ2名選出してください。ってことかしら。そうね、まだ一回勝っただけだし。おお。あら、お見事。少しは期待が持てるってとこかしらね。タケル様、15分後に2回戦が始まります。早速次のチーム編成をお考えになるべきでしょう。皆様、予想以上に体力を消耗されているご様子ですね。相当闘志を燃やしておられるのでしょうね。おい、ミュン、行くぞ。
ったり反り返ったりして何やってるの？なんだかずっと見られているような気がします。もう仕方ないな。かすみちゃん、こういう時はね。白金さん、ちょっと目がエッチーです。目がエッチーです。エッチーです。エッチーです。あ、倒れました。ほっとけばそのうち起きるよ。さ、続き遊ぼう。はい。あら、白金、何倒れてるのよ。そんな暇ないわよ。榊、これちょっとなんとかして。仕方ないよね。白金くん、ほら起きて。早くメンバー決めてよ。やったね。タケル様、鏡様、おめでとうございます。何を言うかな。それが負けよ、負け。そっか、残念だね。対戦できると思ったのにな。できるの？そうだね、タケルちゃん。燃えてきた。それじゃ行くよ。準決勝が始まるまではまだ少し時間ある。足割りが戻ってくるよ。あやみねが欠けて本当に大丈夫なんでしょうね。あんたが一番薄いのよね、きっと。聞こえてるよ。行くね。あとは頑張れ。白金、柏木、本当に戻ってくるんでしょうね。タケル様、そろそろ次のメンバーを決めれば。柏木は？ねえねえ、柏木、ゆう子やめなさいよ。子供じゃないんだから。あ、向こうから走ってくるの柏木さんじゃない？本当だ。春子、こっちこっち。お待たせ。落ちるようなものでもないけどね。それよりそっちはどうなの？あ、それじゃあ戻ってきた意味があったってことなのかな。
でもみんながいればなんとかなりそうじゃない？思いのほか大変なんだよ、ビーチバレーって。へえ。ここまで来たわね。ま、あと一勝だからサクッと勝っちゃいなさい。そしたら1億よ。ところで相手はどんなチームなの？先生、こんにちは。はい、白金、元気してた？うんうん、元気そうで何より。こんにちは、白金くん。私は初めましてだよね。鈴宮遥って言います。よろしくね。なんか白金が BB 弾食らったような顔して。痛いのは健康な証拠よ。茜がお世話になってます。で、何しに来たの？差し入れなら歓迎するわよ。いやー、すみません、そういうんじゃないんですよね。試合前にご挨拶しておこうと思いまして。それってもしかして？はい、決勝戦よろしくお願いします。そういうこと。あれだ、これは手ごわい相手がやってきたもんね。いやあ、先生たちほどじゃありませんよ。見てましたよ。何ですか、あのルール無用っぷりは。ルール無用？違う違う、いろいろあってさ。あれは主催側も認めた公式ルール。先生がそうさせたんじゃないんですか？あんな、信用ないのね。今回は私じゃないって。それにそのルール使って優勝しようって言ったのも白金だし。ほっほう。え、白金くん、それで優勝を狙ってたの？いやいや、動機は人それぞれだからね。とにかくさ、私たちがここに来た理由は白金に決勝戦出てもらおうと思って。球技大会の時のリベンジさせてあげるわよ。どう？優しいでしょ。リベンジ？なんだっけ？ああ、そのこと。どう？やる気ある？そういうことなら因縁には決着つけないとね。安心して、白金はちゃんと出るから。どうの？別に今でも変わってないけど。あら、あんた出るつもりなかったわけ？そうよね、大事な決勝戦任せて傍観決め込むなんて男のやることじゃないもんね。
ん、もちろんよ。骨のあるやつ出してきなさいよね。で、早瀬。はい。それで、白金が勝ったらどうする？どうするですか。つまらない因縁がチャラになっておしまいっていうのはどうかと思わない？まあ、光月先生的にはそうでしょうね。はるか、どうしよう。そうだね。だったら、優勝の賞品、分けてあげたらどうかな。あ、それいいね。どうせあんなにもらったって仕方ないしね。うん。というわけで、優勝したら、賞品の9割分けてあげるってことでどうですか？ずいぶん欲がないわね。それとも、絶対に勝つ自信があるってことかしら？どっちもですね。とにかく白金、決勝戦、楽しみにしてるからね。はい、はい。それじゃあ、失礼します。思わなかったけど、でも縛りがついたことに変わりないのよ。やれるんでしょうね。でもなんか気になるのよね。ま、それもそうね。それじゃあ最後の試合、死ぬ気でやりなさい。始めないとね。で、どこ？あ、1億円？何ですかそれ？賞金よ、賞金。賞金？そうよ。引っ叩いてほしいなら順番に並びなさい。賞金が出るんですか？初耳ですけど。そうよ。あんたたちだって。それが目当てだったんでしょ？そんなことはなかったかな。ねえ。うん。だって、あんなの家に入るわけないじゃない。床抜けるって。ばっかねえ。いくら1億でもそこまでじゃないわよ。あ、いえ、ですから。あ、もしかして先生、勘違いしてるんじゃないですか？勘違い？この大会の優勝者は、1億円。だから、それだって。分の、え？トイレットペーパーをもらえるんですよ。は？だから、賞金じゃなくて、商品ですよね。はぁ？なんか、新開発の素材を使い、地球環境にも肌にも優しく、それでいて従来品と同程度のコストを実現した新製品とかなんとか。高級品質って言うから、高く見積もって、仮に一つ100円とすると、1億円分ってことは、100万個手に入ることになりますね。はぁ？いくらなんでも床抜けますよね。うち古いし。それ以前に、どうやっても入らないよ。それと勘違いしてたんじゃないんですか？そういうこと！
ル様、本当におめでとうございます。さあ、表彰式でございます。皆様もお待ちですよ。はい。何をでございますか？はい、存じておりましたが、どうかなさいましたか？どうして教えてくれなかったのよ！はあ、光月様はご存知だとばかり。何しろ豪華商品が欲しいとおっしゃっていらしたもので。あら？それがお金になったって言うのよ。あの、もしやそれは私が名誉様に尋ねられ、商品の内容を申し上げようとした時だったのでは？つくよみ、榊の質問に関してはどうなのだ？はい、この大会の優勝賞金は1億円。ですが、1億円。あら、ずいぶんこじんまりとした大会ですね。まったくですね。さすが、ミスリギ。1億なんて太っ腹。先ほどの賞金のお話なんですけど。いえ、そうではなくて。誰よ、誰が悪いのよ。白金なのは水に流そうとか言ってお茶に干すなんて許せないわよ。まあ、お上手ですわ、光月
月様。そうだわ、これは主催側に問題ありね。あら、だってそうじゃない、豪華商品って言ってたのにトイレットペーパーなんて、詐欺よ詐欺。そんなことはございませんよ光月様。なんでよ。近年地球環境の保全と回復につきまして、いわゆる富裕層や著名人による呼びかけが盛んになっているのはご存知ですか。知らないわよ。そうした方々に今回新開発のトイレットペーパーは非常に注目を浴びており、満を持しての商品化なのでございます。だから何。それゆえただいま予約が殺到しており、現在の生産ラインでは10年先まで手に入らない超レアものなのでございますよ。はあ。無論ラインの増強は急ぎ行っておりますが、それでもいつ手に入るともわからないものが今ここにあるのです。なんですって。言うなればブルジョワ水前のトイレットペーパー。あ、水前と水性をかけてみたのですがいかがでしょう。どうしたのかな。あれ、マスミちゃんどうしたの。いえ、もう。うん、ずるいね。向こうで盛り上がってるよ。早く表彰式やりたいよね。200万って。ちずる、何ブツブツ言ってるの。まあ良いではないか。最後の死闘を尽くした者同士、語り合いたいこともあろう。私たちの慰労会は後でちゃんと用意しておりますから。え、本当。あ、そうね、今回お酒はございませんので、おしきらず。つくよみにきつく止められておりまして。ん、あら、残念ね。ねえ、ピアティフ先生たちは。二人が足止めを食らっていたのは間違いなく光月先生の意図的な妨害工作だろう。そっちはどうだったの。シスターズを監視していたが、これといって怪しい点はなかった。では範囲を広げてこの島全域に移すべきね。なんとしてもあいつより先に手に入れなければ。そうだな、急がねばならん。我々は確実に正体を暴かれつつある。その時はその時よ。かわいそうだけど。さすがにこれだけ一緒にいると情も移るわね。貴様らの組織の程度が知れる。私は容赦しない。とにかく共闘する以上絶対に成功させるわよ。わかっています。これを手に入れれば世界の電磁バランスがひっくり返る。何としても手に入れてみせる。何の音かしら。私もいらないわ。みんなで分けてね。マヤ、あとよろしく。相変わらず見事ね。ありがとう。